僕の名前は大島誠、小岩高校に通う2年生。昔から極度の恥ずかしがり屋で、人の目を見て話すのが何より苦手だ。昨日も配信聞いてたら夜更かししちゃってさ。ケル、めっちゃハマってるじゃん。だってさ、ほんとイケボなんだもん。ごめんね、オタクくん。机借りてるよ。彼女は僕の前の席の風間芽衣さん。その可愛さは他の生徒を凌駕するレベルで、まさにクラスのマドンナ的存在。男女ともに人気があって、密かに僕も思いを寄せてるのだが。てか、なんで大きな声で席どいてって話しかけないの？そうそう、はっきり言えばいいのに。あとマジ暗すぎ。そんなこと言っちゃかわいそうだよ。大島くんも頑張って生きてるんだからさ。めいちゃん優しい。まあでも、確かに声が小さいのはよくないね。これじゃ片思いにもならないか。でも僕は学校では喋らないってだけで。こんばんは、まこです。今夜もゆるーく話していきたいと思います。最後までお付き合いくださいね。そう、僕は毎晩声だけで配信できるアプリミルキャスでラジオ配信をしている。昔からラジオが好きだったし、誰かと話さなくていいのでスラスラ言葉が出てくる。もちろん学校のみんなには秘密で、もしバレてもしたら恥ずかしくて気を失うレベルだ。ああ、羊さん、いつもコメントありがとうございます。何？いつも配信聞いてます。でもまこさんイケボすぎて眠くなっちゃうって。ダメですよ、ちゃんと最後まで起きててくださいね。ちなみに僕の配信の視聴者はほとんどが女性。自分では自覚がなかったが、視聴者からはイケボと言われ、そこそこ人気になっているのだ。しかし、ひとたび現実に戻ると。僕が何も発言できないことをいいことに、面倒なクラス委員にされちゃったんだよな。次は移動教室だから鍵を閉めて。あれ、まだ誰かいる。って、あれは。教室の中を見てみると、メイさんがまだ机で眠ったままだった。おそらくさっきの授業から寝続けているのだろう。やばい、寝顔が可愛すぎる。じゃなくて、授業始まるし起こさないと。イヤホンしてるから全く声が聞こえないのか。でも、ゆすって起こすわけにもいかないし。もう、こうなったら。僕は思い切ってイヤホンを取り。起きてください。驚かせてすみません。移動教室なので起こさないとと思って。今のって、君の声なの？はい、そうですが。これ、スマホ落ちましたよって。え？マコってもしかして僕の配信？なんと、彼女が落としたスマホに表示されていたのは、僕の配信を聞いている画面だった。目を疑ったが、確かに昨日の配信のアーカイブで間違いない。やっぱりそうだよね。君がマコさんなんだよね。やばい、どうしよう。いや、しかしまさか、メイさんが僕の配信を聞いていたなんて。ねえ、どうなの？ねえ、ってば。ちょっとメイさん。この声絶対マコさんだ。別人です、別人。もう、しらばっくれてもダメだよ。マコさんだよね。完全にバレてしまった。メイさんの顔がこんなに近く。しかし違う意味で気を失い、そう。はい、そうです。どうしよう、嬉しすぎる。ごめんね、つい興奮しちゃって。いやー、本物の声で起こされるなんて夢かと思ったよ。僕もメイさんが聞いてるなんて夢にも思わなかったですよ。聞いてるどころか、いつもダウンロードしてるし必ずコメントもしてるからね。コメントまで？羊ってアカウント落としたよ。みんなからメイちゃんって呼ばれてるしさ。いつも一番コメントくれてた羊さんがメイさんだったとは。やっぱり覚えてくれてた。認知もらえるとかマジリスナー冥利に尽きる。嬉しい。どうやら話を聞くと、彼女は極度の声フェチらしく、配信アプリで好みの声を聞きまくっていたそうだ。そして僕の配信にたどり着き、それがどうやらドンピシャだったらしく。
君の配信が最近の生きがいだよ。君の声ほんと最高。それはどうも。恥ずかしい。こんな面と向かって褒められるなんて。でももう配信聞く必要ないかも。え？だってもう生で聞けるじゃん。あ、じゃあ授業行くね。君も早く来なよ。配信やっててよかった。でも生で聞けるってどういうことだろう。そして移動教室が終わり、またいつもの席に戻ってきた休み時間。どうかしました？なんか話してみてよ。いや、実は目を見て話せないと言いますか、その見られてるとすごく緊張するんですが。そう、じゃあ後ろから話して。それなら私顔見なくていいでしょ。あ、はい。そして次の授業が始まった。でも後ろから話すってどういうことだろう。え、なんだこれ。恐る恐る開くと、そこには耳元でメイ好きだよって言って、 PS 言わなきゃみんなにバラすよ。おいおいおい、正気なのか。もう授業始まってるのに。しかしみんなにバラされるのはごめんだし、僕に選択権はないってことか。メイ好きだよ。ちょっとメイさん。あ、風間どうした。顔真っ赤だぞ。なんでもありません。これは刺激が強すぎる。でもやめられないかも。授業中に一体何をやってるんだ僕は。それからというもの、僕とメイさんの奇妙な関係が始まった。授業中に愛してるとか可愛いねなどのセリフを指示され、後ろからつぶやく。そしてメイさんは声を押し殺して照れる。そんな一見罰ゲームなのかご褒美なのかわからないことをさせられる日々を送っていたのだが、毎日耳元で囁いてるけど一度も顔を見合わせて話していない。おかげで僕も恥ずかしがらずに言えるけど、ちょっと寂しいような。僕はどこかで声以外の自分も好きになってくれたらなんて希望を密かに持っていた。しかしそんな甘い考えは儚く完全に打ち砕かれてしまうのであった。夏休みを目前にしたある日のこと、メイさんがクラスで友達と話していたのだが、メイちゃんはフェチとかあるの？私はやっぱり声かな。じゃあ顔は気にしない感じ？ううん、やっぱり顔と声の相性は大事。声だけかっこよくても絶対に好きにはならないかな。顔、あ、やっぱりそうだよな。僕のことなんか好きになるわけ？それを聞き僕は失意のどん底にとはならず、いや待てよ、こうなったら。僕はその日から夏休みを利用してできる限りの自分磨きを始めた。コンタクトにしてみたり筋トレをしてみたり、いつもの配信も声だけ褒められては甘えてしまうと思い休止した。そして何より力を入れたのが、母さん、僕と話す練習をしてくれないか。え？僕は家族に協力してもらって目を見て話す練習も始めた。少しでも自分の声に追いつけるよう、そしてメイさんと目を見て話せるようになりたかったのだ。そしてついに夏休みが終わり、緊張の登校初日を迎えることになる。え、あんなイケメンうちにいた？転校生じゃないの？メイさん、おはよう。うん、おは。え、夏休みは何してたの？メイさんは僕の問いかけに返事をくれず、顔を背けてしまった。しかも授業中のいつもの指示もなく、ずっとそっけない態度だ。あれ、配信も休んでたし、まさか声も飽きられてしまったのか。でもこれだけ頑張ってきたんだ。せめて思いだけでも伝えないと後悔する。こうして僕は意を決してメイさんを空き教室に呼び出した。しかし彼女は相変わらずこっちを向いてくれない。僕メイさんと面と向かって話せるようにいろいろ努力したんです。あと声以外も好きになってもらえるように見た目とかも頑張って変えてみて。それで僕は思いの丈をメイさんに伝えた。しかし彼女は返事どころか顔すら見せてくれなかった。ああ、やっぱり無理か。すみません。僕みたいなのが思い上がっちゃって。暗いやつが何したってダメですよね。あ、
僕行きますね。急に呼び出したりしてごめんなさい。はぁ、僕ってほんとバカだな。メイさんがこんなことで振り向いてくれると思って。待って。え？メイさん？違うの。顔は見たくなかったんじゃなくて、見れなかったの。それはやっぱり僕の顔が好きじゃないからですよね。違う！恥ずかしくて見れなかったの。え？確かに最初は声だけ聞けたらいいやって思ってたよ。でも後ろからいろいろ言ってもらうたびに本気で恥ずかしくなっちゃって、あとそもそもね、君の顔好きなタイプだし。でも夏休み前に友達と話しているとき、いくら声が良くても顔がって言ってませんでした？声と顔の相性が大事って言ったよ。だから大島の顔はすごくマッチしてて、私の中でドンピシャっていうか、そのすごくタイプで。そうなんだ。それで今日来てみたらさらにイケメンになってるし、それも私のためなんて言われたらもっと顔見れなくなって。メイさん、まさかの思い違いに僕は言葉を失ってしまった。しかし彼女の思いを知った今こそ練習の成果を見せるしかない。僕はメイさんの声も顔も笑顔も全部が好きで、これからもっと見合う男になります。だから僕の彼女になって。ちょっと待って。え？そんなにじっと見られて告白されたら私耐えられないよ。だからハグして耳元で言ってくれない？え？マジかよ、大変なことになってきた。これでいいですか？うん。メイ、好きだよ。僕と付き合ってほしい。どうですか？もちろん OK だよ。私も大好きだよ。大島の声だけじゃなくて見た目も全部が大好き。こうして僕はメイさんと付き合うことになった。まさかあの暗いオタク認定をされていた頃を考えてると、今こんな状況になるなんて想像できるわけないだろう。でもこれも彼女に見合うために努力したおかげだと思っていたのだが。私のために努力してくれたのは嬉しいんだけど、私は前のオタクっぽい誠の方がいいなって思ったりして。嘘？どうして？だって他の人に取られたくないじゃん、心配なんだもん。かわいすぎる。すぐに前のオタクに戻ります。ありがとう。そして次の日から僕はコンタクトをやめてメガネにし、元のオタクに戻ったのだ。しかし学校生活は一変することになる。めいちゃん、これは一体何事なの？何って、私たち付き合ってるから普通じゃない？それに誠の声は一瞬でも聞き漏らしたくないからさ。だそうです、皆さん。誠が喋った！やっぱり声もいいね。あれ以来めいちゃんは僕の横を片時も離れなくなった。そして席替えの時期になり、今度はめいちゃんが僕の後ろの席になった。あの指示がなくなったのもなんだか寂しい気もするな。ねえ、あ、まこと大好き。あ、どうした大島、顔真っ赤だぞ。なんでもありません。声出してやんの。今度は僕がささやかれる番になってしまったようだ。まだまだ女性に耐性がついてない僕にとってかなり厳しいのだが、これはこれで悪くない。見るです。もし時間があればもう一本だけ他の動画